野生動物さんの足跡を追ってみよう。雪が降ったら野生動物さんの行動を観察するチャンス。今日はキツネさんの足跡を追跡してみます。うっすら残ったわだちの上を歩いていますね。小屋のそばを通り抜けて下っていきます。律儀に階段を使って出てきた先は車道でした。街へ下って美味しいものを探してるんだね。車には注意してほしい気持ち。人間の作った階段を利用したり、雪が少ない場所を選んで歩いたり、とっても賢いね。ちょっとキツネさんのことを知った嬉しい一日でした。